はい、皆さん、こんにちは、こんばんは。おはようございます。大竹守と申します。じゃあね、もう終盤なんで、気になるんで行きましょう。前回のレベルから続け、はい。はい。多分ここラストだと思いたい。最終日なんでね、こいつに。シナズスティックリサーチセンター。はい。何かお困りでもああ。ラッキーアイテムなんですよ、これ。ああ、ちょっとね、撃たれちゃったんで。はい。なんで最悪だな。だからか。クビになったのか。いや、シャワー浴びに来ただけなんだが。必要ないよって。アルカシムから特別に解けって言るから。ああ、そうなんだ。またお前のせいにされるんぞ。じゃあな。またクビにされるけど、頑張れよ。強く生きろ。下に行くな。いい曲。さあ、格納庫行きましょう。こういう感じのステージですね。さあ、見えますカウント1です。行きましょう。ここからでしょ。間に合わない。カウント2。いや、無理じゃん。無理じゃん。マジ、マンジ。すごいマジマンジだわ、これ。もう、同意できない。すんごい好戦的。いや、もういやらしいもの配置が、盾とショットガンだもんって。奥からスナイパーみたいなやつ見てるし。怖いね。じゃあ飲みたいと思います。今日一杯目。いただきまーす。うめえ。無理カウントは。これ待てるのか。バレてない、バレて、バレた。カウント2いきましょう。ここだ。ここにいますね。どうすっかなー。ここだ。お前に当たるんかーい。カウント3飲みますか。酒が飲める、酒が飲める、酒が飲めるぞ。それ酒が飲める、飲めるぞ。酒が飲めるぞ。4月はそろそろ終わるけど違う。酒が飲める。ダメだ。ぐだりにぐだって、ぐだりまくったやばい感じ。いただきまーす。2回言った。大事なことなので2回言いました。なんか濃いな。じゃあ行きますか。ちょっと身白ぎしたら動く。2人とも向こう向くかな。ここまでナイス。これでカウント0に戻しましょう。はい、めめさんいらっしゃい。今日はお風呂入るから挨拶了解です。これ難しそうだな。敵はいないんですね。レーザーだけって思ってた時期が私にもありました。カウント1で入ってらっしゃい。お風呂ね、ほかってきてください。ほかってビビリ。いや、ぶつかることもあるでしょう。カウント2。ここにはアンチだから
どうったらええねん。カウント3です。飲みましょう。今日はね、すきっ腹に酒じゃないんで、全然いけますね。さあ、今日のご飯は、ご飯と味噌汁と豆腐でした。でかけたのは、ポン酢とかではなく醤油なので、ほとんど、大豆です。ご飯と味噌汁の中身以外ほとんど大豆で構成されました。いいね。筋肉つきそう。いただきまーす。大豆まみれやー。どったらいいのこれ。マジでわからん。どうしようこれ。逃げ場がない。カウント2。俺は、あれだ、これは夢だ。そうだ。悪夢見てるんだ。間違いない。今目こすったらいい感じに、今日朝食べてて、ってなるかもしれない。いや、そんなことないや。これは現実ですね。飲まないといけません。飲みましょう。いただきまーす。マジこれの突破口を教えてもらいたいな。だからこうなるよな。カウント1かな、カウント2かな、カウント1、あ、カウント2だな多分。いや、当たってないやん。いや、半端ないってレーザー。カウント2ですね。まあ、取ったらいいんだこれ。重なるのが1、2、2本ずつ重なるんで、あのタイミングですね。いや、なんかいけてる気がする。多分あのタイミングでスライディング、切る、通る。というわけで飲みたいと思います。5杯目。いいっすね。いいペース。今日もガブガブ飲んでガブガブ寝よう。ああ、いいよ。明日火曜日ね、祝日明けで、お仕事の方が多いだろう。まあ、そんなことを忘れて飲みたい時もある。いただきまーす。再開で。ここだな、やっぱり。いけた。マーベラス。カウント0に戻しましょう。タイマー止まるよね。無理。1、2、3、4、5。若数えましょう。1、2、3、4、5。無理。ずっと見てるんですけど、これ。無理じゃないですか。まず、バレる、スライディング、切る、投げるの前に打たれる気がする。だよねー、カウント2。これどうしろってね、マジで。動いたら殺される。動かなかったら殺されないけど、動かなかったら時間制限に間に合わない。どうしたらいいんだー。おいらは、どうしたらいいんだー。というわけで6杯目いただきまーす。いただきます。なんかヒントを得ないと。一瞬でも後ろ向いてくれたら楽なんだけど。だよな、こうなるもんな。一周うまくいったけど、やっぱスライディングから入るしかない。カウント2だったからカウント3かな、これで。いいぞいいぞ、飲み放題だと思って飲むのをガブガブガブっと。
いただきまーす。やっちゃいましょう。あー、これだ。ここだぞ。活路が見えた。蹴り飛ばされました。カウント2。惜しかった。どんぐらい惜しいかっていうと、出てこない。残念。どれぐらい惜しいんだろうな、あれ。バスケットボールのシュート打つまで行って、なんていうんかな。ボールいけそうだったのに、スレスレでこう落ちていくボールみたいな。そんな感じですね。ね、言葉って難しいですね。どう表現したらいいか。ね、一番いい回答をマッチしております。いきまーす。まだ11分だぜ。ね、切り飛ばされましたね、誰かにね。腹が立つ。あの黒服、腹立つで。あいつを、あいつ殺す。ちょっとおたばこ失礼。くわえたばこでもやれることを証明したい。誰に、キュイーンってなったけど、多分後ろの銃弾当たりましたね。カウント3です。いきましょう。9杯目。このペースだと15分足らずで、10杯目いきますね。まあ、前に比べたらペースは落ちますけど、45杯とか飲んでた時は、地獄かと思いました。天国に見えた地獄かと思いましたよ。9杯目いただきまーす。いただきます。じゃあ行こうか。なんも見えた。勝手に開いたんですけど、まあカウント1じゃん。なるほど。間に合わない。カウント2で。自爆しました。自爆ピタゴラスイッチ。ということで、15分足らずで10杯目いきましょう。大台の2桁だぜ、本当に。やっと1リットル飲み切ったぐらいかな。半分ぐらいまで来ました、2リットルのお酒。そしてね、最近椅子がですね、ガクガクしてて、前後にね、こう体重かけると、こっちに傾くんですよ。なんでめっちゃ気持ち悪いです。時たま上ってなりますね。皆さん気をつけましょう。椅子のメンテナンス大事です。いただきます。あら、いつもの挨拶してねえの。まあいいや。カウント1で。多分この感じで合ってると思う。カウント2。これスライディング。多分後ろを向いた状態で、右見た状態で左に投げるがベスト。カウント3。負けは負け、認めていかないと男が去るってのは誰も言ってないと思います。本当に私すいません、さっき考えました。じゃあいただきまーす。乾杯。失礼。気管に入って。ティッシュ。
やべ、始まってんじゃん。止まった。飲みかけだったのに。もう、むせちゃったよ。これ洗濯だな。緊急洗濯だ。まあ、再開で、カウント0からいきましょう。OK。カウント1。暴発が早い。自爆が多いの。次は無線ぞ。多分気管に入ったんですよね。グッと。一回深呼吸しよう。怖いから。じゃあいただこう。最近風邪気味なのが怖い。いただきます。よし、飲めた。行こう。お、危ねえ。ちょっとフォーカスされます。OK。レッツゴー。機関銃。オッケー。ざまあねえな。俺は無理。どうしたもんかな。ここ一人、一人、二人、三人ですね。しかもここから上がってこられるのか、重心鳴らされると。すぐ下だな、これ。はい、ミスカウント2。これが最善で。下に降りろ。カウント3、飲んでいこう。20分足らずで15杯いけるかな。別に数競ってるわけではないんですけど、誰かと。自己ベストを目指そうとは思ってないし。このステージはクリアしてな。ベロベロになっていく私の姿を見て笑っていただけると幸いです。13杯目いきましょう。いただきます。コモン東大完璧。間に合い。オッケー。危なかったぜ。うわ、2人おるやんけ。やらしいな。無理。サファリパーク。まずあっちやって下から攻めるか。正面立たれるときついからな、ちょっと。危ない。カウント2。はい、3PO。しょうもないことしか出てこんかったな。皆さん 3P をご存知でしょうか。スターウォーズに出てくる金ピカなロボットのことです。合ってるかな。あれ、あ、違ったっけ。あれ、青くてちっちゃい方だっけ。忘れちまった。
ただきます。ドラゴンの死亡確認。完璧。カウント0に戻しましょう。なんかある。誰君？誰？なんか BGM がすごいロー。誰君たち？先輩？ここまで来いよ。なあ。ちょっと見てみますか。下。まだいますね。セントリーガンがある。イフーン。カウント1。うわ、足元打たれて、じゃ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 ーん。カウント2。これ間違ってないんだよな。いけないでしょ。2、3発撃ってくる余裕があるんかーい。じゃあカウント3ってことで、15杯目いきますか。お、20分で15杯だ。やっとペースがちょっと落ちてきましたね。つまずいたところが解放されて、だいぶ勢いついたんでね、ありがたいことです。じゃあ15杯目、ごくごくしていこう。アル中からかな。いただきます。タラララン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 タラランタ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 ンカウント1。完璧だが、ここは危ねえな。狙えるかな。激つけれた。完璧主義か。全員殺さなくてもよくね。ってことでカウント0に戻していきましょう。かわせない。ショットガンの音を聞きつけてきましたね。カウント1。絶対出てくんないやつ。こいつの目をかいぐぐるのは無理だな。上から行くしかない。が、ターレットが2個ある上に近接が2人いる。もうちょいなんか情報ない？ナイフが置いてある。あ、別に閉まっていいの？だよね、こうなっちゃうんだ。誘って出すか。カウント3。じゃあ飲んでいこうか。美味しい美味しいお酒の時間だ。喉がガラガラしてます。ちゃんと手洗いうがいしていきましょう。いただきます。出てこないんだけど。あんぐらいしか見えない。容赦ねー。
容赦ねえ、カウント1です。いきましょう。カウント2、ショットガンにやられた。オッケー。一瞬でもダメだな。あー、なるほど。これボムだったんか。下に隠れて全然わからん。カウント、なんぼだ俺。カウントなんぼ ?2 かな ?3 だったんだ。これで。じゃあ7杯目いきますか。いや、ここ、マジでむずい。頭痛くなるぐらい痛い。痛いって何？頭痛くなるぐらいむずい。じゃあ行きましょう。飲みますよ。飲みます。当たり前じゃん。いただきまーす。やべ。多分、いやー、ここの階段使いてー。お、なんかある。あ、上使えたんだ、これ。よ。ここ使って行けばよかったんだ。俺正面突破しちゃった。まあ、いっか。厄介なのここなんだよなー。あーはー。あーはーはー。あ、違う。違う。オッケー。ジバッコラスイッチ。あ、これストーリー進んだのか。早く塗る。あ、生きてたー。ヒュー。あ、これ全部まとめて一つだったの？マジで？早送りしよう。これが人間から見た世界ですね。めっちゃビビってんな、この。1分ちょいあんのか。あ、スモークが投下できるんだ。強いな。だいぶ高性能ですね、カメラね。いきますか。刮目せよ喜劇。荒ぶる剣士が毒による眠りから今まさしく目を覚めようとしておるぞ。ワクワクしてきたな。そうだろうせやな。第1部なの？これ第1部なの？マジで待ちきれねえな。さあ、どうなってますか？だいぶすごいな。いやー、そこに陣取られると何もできんぞ。いいっすね。まだいそうだな。ショットガンがいる。コントロールじゃなくてシフトが押したかったんです。カウント1見ましょう。こっからだよな。
カウント2。これは甘い。銃弾塞がれたということで、まず18杯目いきましょう。お酒の時間だ。大竹酒いっぱい。いただきまーす。30分でまだ18杯か。重ならないかな。こいつら2人が重なった瞬間切り時なんですけど、重なりそうだな。間髪入れず2発目を撃ってくるとはさすがソルジャーでしょ。投げた私の石像はどこへ？ユウは何しに日本へ？私は風から。オッケー。フォーカス貯めます。動かねえ。動いてくれ。無理か。だよな。カウント3。死体は階段の下へ通していく。すげえ、189杯も飲めない。私それ人間じゃないと思う。さあ、ごくごくタイムです。ごくごくしていきましょう。大竹酒いっぱい。乾杯。ごちそうさまでした。そろそろ私ね、割と厚着してるんですけど、暖房込みで、アルコール度数高い汗が出てきそうです。あ、動いてくれてますね。まだあんのか。狙撃手がこっち来てくれると切りやすいんだが、どうするか。ありがとう。オッケー。オッケー、ゴリ押し。ショットガンはやばいんだよな。見られない程度にここまで降りて切らないといけない。いや、ビビってる。ビビってる。これカウントなんぼでしたっけ？ 19 杯飲んだばっかりだ。カウント1だ。よいしょっとすいません、なんかポップアウト出ました。ごめんなさいね。よいしょ。カウント2。で負けましたね。いやー、お前上に攻撃判定あるんやった。忘れてたわ、お前の子が。うわー。じゃあ19杯目から20杯目にカウント進めていきましょう。10杯目の2倍。4の 4×5。よいしょ。いろいろありますね。20っていう数字。20代、20歳ってな。お酒とかタバコが、飲んだり吸えたりする年齢でございます。皆さん、お酒、タバコは20歳になってから。大竹酒いっぱい。いただきまーす。ごっつおさんいただきました。
頭抜かれて、じゃじゃじゃん。カウント2。ああ、ミスったー、ミスったー、ミスったよー、21杯目。21っていうと、ね、20歳の次の年でございます。皆さん21歳の頃何をしておりましたでしょうか。私はですね、卒業研究を必死と頑張っておりました。ね、頭ねじ切れるかと思いました。いただきまーす。ごちそうさまでした。ここはクリアしたいな。またばこ失礼、行きましょう。勢いのままに来たろ。私が今吸っているタバコ、アメリカンスピリットなんですけど、これ火消えるんすよね、ほっといたらね。さあ、ここ難関だな。カウント2。どうしたらいいんだろう、あそこ。あそこまでこれを温存するか。ありだな。温存できなかったカウント。なんだ。あ、正の字書いていくんだった。忘れてた。でも正の字いっぱいのメモ帳になっちゃう。何のことだかわかんねえな。これにするか。これをカウント2にします。申し訳ない。次やられたら飲みます。飲みますよ。さてと。この石像はまだ使い道があるとみたい。いいなぁ、じゃあ。ね、早速使っちゃいましたけど。いや、ということでカウント3いただきたいと思います。22杯目、11の2倍、1、違うな。3少なかったらワンチャン素数、1多かったら素数でしたね。残念な数字でございます。22。皆さん22歳の時何をしていたでしょうか。22というと、2月22日はニャンニャン日だったんでしょうかね。なんか皆さんよくツイッターでニャンニャン言っておりましたが、皆さんどうでしょうか。自宅の猫ちゃんを可愛がってみてはどうでしょう。いただきまーす。ちなみに私の実家から、猫の画像とともにお母様からのニャンニャンという言葉をいただきました。ツイッター、LINE でからですね。謎でしたね。やってもうたー。カウント1。こいつ待ちでーす。もうちょい前来てくんねえかな。ありがてえ。行くぞ。
やっぱ石像の使い道ありましたね。ショットガンの野郎に投げつけることでしたね。銃だ。右手に銃、左手に野剣。なんてかっこいいんでしょ。使えないじゃないですか。もう使えないじゃないですか。どうしてくれるんですか。これ上のショットガンにバレねえか。じゃあバラボンボンボンカウント1いきましょう。見た感じリボルバーなんですよね。やってもうた。下のやつ仕留め損ねたらカウント2。弾かれちゃったよ。ワンチャン右に逃げてもいいんだよな。よいしょ。いや、これ言ったら撃たれるよな。素晴らしい。粉々にならないんですね、拳銃で撃たれても。いいものを手に入れた。終わっちゃった。火炎瓶がある。火炎瓶があるよ。ただどうするのこれ。カウント3ですね。じゃあ行きますか。23杯目。素数です。23。割り切れない。割ったとしても23と1しかないという残念な数字でございます。私、今年23歳となりますが、抱負としては特にないです。いただきたいと思います。大竹酒いっぱい。いただきます。21で思い出したけど、21歳が入りましたよね、一時ね。はい、ザコにやられました。ザコです。どうも、ザコです。自己紹介かな。こういうことだな、カウントは。カウント 2？ カウント2ですね。下手くそがバレるぞ、カウント3。24杯目。24歳。まだ学生ではありますけど、24歳ではないので、野獣先輩みたいなやりたいですね。
2、3歳、浪人して入られた方とか、24歳の可能性ありますし、私のお友達にもそういう方はいました。はい、そういう話でございました。それから医療学生ですね。6年間あるのね。そういうの医学生って言うんだっけ。いただきます。ごちそうさん。次行こうと思います。うわ、縦に守られちゃったぜ。カウントはさあ、どうすっかな、これ。やっぱ下から切るのがセオリーだな。火炎火。ここ突破できるんだったら火炎火下に投げつけれるんですが。オッケー。爆弾があるな。残念賞カウント1。やっちまった。カウント2。暗殺。こいつに続けてボーン。いや、後ろ向いてる今なんだろうな、本当は。ね。自分が油断しました。カウント、なんぼだ。3ですね。見ましょう。25歳。25歳じゃねえ、25杯。よいしょっと。いやー、どうしよう。もうちょい頑張りたい、お仕事。いただきまーす。何杯でやめるとか全然決めてないんだよな。火炎瓶があんじゃん。まだなんかある。なるほどね。もうなるほどしか言ってない。火炎瓶取りに行こう。時間はまだあるな。いいカウントは見ましょ
残念、カウント2。無慈悲にショットガンにやられる運命であった大敵モールはどうしたのであろうか。そう、酒を飲むのであった。というわけでいただきたいと思います。皆さん、置きタバコにはご注意ください。火事の元ってな。マッチ1本火事の元です。こういう乾燥した時期には本当に気をつけましょう。いただきます。あ、やべ。か。自分から突っ込んでいく。そう、飛んで火にいるなんとやら。27杯目いただきたいと思います。27歳、アラウンド30と言われる時期でございます。はい、酒の飲むカウント数数えるとともに、年齢についてお話ししていくのはなかなか心苦しいと思いますが、私については、あともう短い時間でその域に達してしまいます。もうちょっとで、結婚したいと思い出す頃でしょう。ならなかった。いただきまーす。後藤さん行きましょう。気づかんかった。気づいてない。アテナ出すっていうか、俺火炎瓶投げ捨てちゃったね、俺ね。やらかし侍ですわ。はい、撃たれて死んじゃった。じゃーってことで、カウント1、ますか。めっちゃ警戒してる。カウント2、そろそろお腹がもたれてきましたね。ちょっと待って、ちょっと待って。どういうことカウント3いただきますか。じゃあね。28です。胃もたれしてきましたね。キャベジンが欲しい。キャベジン飲んだことないけど美味しいんかな。ああいう、なんていうのか、栄養補給剤みたいなの飲んだことないですね。いただきまーす。後藤さん行きましょう。おろー自爆ラスイッチってな。あら、これカウント1ですよね。お願いします。わかんないです。こいつなんで気づいたんやろな。あ、下から見えたんか、カウント2。だいぶいい陽動になったんじゃないか。
おかしい。俺は抗議する。あれは完全に金返してたと思うんだ。失礼。とりあえずカウントをおぼろげながら覚えてたような気がするような気もしないこともないような否定がにじまりすぎて、言えてない。混じりすぎてようわからなくなってまいりましたが、とりあえず29杯目飲んで30杯でやめたいと思います。死んでも負けても、泣いても笑っても、その先が何があったとしても私はこれでやめたいと思います。じゃあ29杯目いただきたいと思います。いただきます。次の、3回で死亡終わり。じゃあ死亡じゃねえ、死亡で私はやめたいと思いますよ。カーソルが合ってないことが原因。あっち向いてくんねえかな。やれちゃうじゃん。いいねえな。カウント2。いやー、泣きそう。あっさりやられる。そう、このゲームならね。というわけで30杯目、10の3倍ですね。改めて、乾杯の温度を飛んでって思った。ラバラリロ。ろれつ回ってないですね。ラリルレ、ろれつが回ってない。残念です。乾杯の温度をとって、円の竹縄となっておりますが、やめたいと思います。円も竹縄って言葉がありますからね。もう何を言ってるのかわからなくなってまいりましたね。そろそろやめたいと思います。では、皆さん、お酒を飲んでいる方はお酒を飲んで、飲めない方や、飲んでない方は、ジュースでも、水でも、唾液でもいいんで、飲んでいってください。それでは行きましょう。乾杯。ごちそうさまでした。というわけで、これでメインメニューでちょっとおしゃべりしてやめたいと思います。時間もいい感じですね。1時間ぴったりぐらい。そろそろ終盤戦ってことでやってまいりましたけど、さすがクッパ城。もうね、マリオでいうところのクッパ城です、ここはもう。高難易度だし、長いし広い。もう、しかも敵の配置がいやらしいったらあったもんじゃないんですね。倒しても現れるし、敵のキャラクターのね、敵キャラの、配置が本当に何とも言えない感じですね。次回はね、見事にクリアしたいなーなんて思っておりますので、皆さん、またご覧になっていただけると助かります。そしてね、生放送を見てくださった方、ありがとうございます。いるかはわからないけども、アーカイブを見てくださった方、本当にありがとうございます。両手をね、離して抱きつきたいぐらい、喜んでおりますので、見てくださるとありがたいです。でここまでのお相手は大竹ものでした。それでは皆さん、明日は、2月25日火曜日。明日から、連休明けの、1週間となりますので、皆さん、体調の方気をつけてください。それでは皆さん、これがラストでございます。バイバイ。お疲れ様でした。ありがとうございます。